Hey guys, welcome back to my channel. This is your train in the building. ということでね。まあ、刻一刻とね、もう恐怖のね、もう孤独の誕生日、これがもう迫ってきてるよねっていう話なんだけどね。ただね、まあ、今回はね、その4月の29日の夜、日本時間の10時からね、この YouTube でライブ配信をね、まあ、しようと思ってんだけど、うん、だからね、ライブ配信をすることでね、まあ、てめえたちが受け取る10万円をね、まあ、前回でも言ったけど、少しずつかすめ取ろうと思ってるからね、そういう感じでね、まあ、ライブ配信ね、まあ、これを見てるてめえたちはね、もう全員遊びに来いよっていう話だからね。うん。で、まぁ、今回ね、この U20TV を通して、てめえたちにね、伝えたいのが、まぁ、またしても、バイリンガール、チカさんの話だよね。うん。まぁ、前回のその U20TV でもね、マレーシアでね、観光目的に入国したにもかかわらず、例えば実際に住んでたっていう事実とね、もう一つね、まぁ、もしかして、日本で脱税してたんじゃないかっていう疑惑をね、まぁ、語らせてもらったんだけど、ただね、前者はね、脱法行為ではあるんだけど、ただね、グレーゾーンではあるところなんだけど、あともう一つ、その脱税に関してもね、あくまでその U20 の推測でしかないよねっていう話だったからね、一概にね、まあ、例えばその違法行為って断定できるほどのものではないんだけど、ただね、今回この U20 が語ることに関してはね、もうこれ完全にアウトだろっていうね、もう内容になってるからね、まあその点も含めてね、今回は説明させてもらえばと思います。まずね、そのビザなしで、その観光目的でね、入国してる時点で、例えばね、その、まあ、ビジネスだったりとか、営利目的の活動だったりとかっていうのは、一切許されてないわけなんだよね。うん、ただね、例えば、その、俺の知り合いだったりとか、その、ま、実際バイリンガールチカさんのね、Facebook だったりとか、Twitter、そういう SNS のね、履歴を辿ってみると、例えばね、有料のミートアップね、これをマレーシアで開催しちゃってたよねっていう話だよね。だから、もうこれは例えば、その YouTube の撮影とかだったらね、登録してる国が、例えば、その日本だったりとか、まあ他の国だったりした場合にね、まあその国で税金を納めることになるわけだから、マレーシアに登録する国を変えてない限りは、まあギリギリ違法じゃないのかなとは思うんだけど、ただね、その YouTube だけならまだしも、参加費とかを取って、そのミートアップをね、開催するっていうこと自体が、もう完全にアウトでしかないよねっていう話だよね。まあこれはね、例えば参加者がいっぱいいるんだけど、まあその参加者とかの SNS とかを見たらね、もういっぱい証拠はもう上がってくるよねっていう話だからね。まあこれをもう開催したっていうこと自体がね、もう完全におかしいよねっていう話だよね。あともう一つね、まあ、これはちょっとやべえだろって思ったのが、昨年末にマレーシアで開催された、まあ、日本商工会っていう団体のね、忘年会みたいなイベントがあったらしいんだけど、それに、バイリンガールチカさんがね、出演しちゃってたよねっていう話だよね。まあ、それでね、いろいろ俺も調べてて、まあ、ツイッターとかを見てたらね、まあ、その商工会議所の、関係者みたいな人がね、チカさんの名誉のために言っとくけど、例えば、金銭のね、要求はまあ、なかったっていう風にね、まあ、言ってんだけど、ただね、もうこれ完全にダウトだよねって話だよね。この人が言ってることって、もちろん嘘じゃないと思うんだよね。ただ、これに関して言及してるのって、金銭の要求がチカさんからなかったっていうことだよね。だから、その要求がなかったってことは、もうこれ最初から払ってるってことなんだよね。なんでかっていうと、例えばね、俺がそのラッパー時代ね、もちろんその東京のクラブとかで、まあ、自分のイベントとかもちろんオーガナイズしてたわけなんだよ。だからね、例えばそれでゲストアーティストとかを呼ぶときっていうのは、まあもちろんね、メジャーアーティストとかを呼ぶわけだから、当たり前にギャラって発生するわけなんだよね。だから、もちろんね、YouTuber でチャンネル登録者が150、60万人もいるようなね、そんな人をね、まずそのゲストで呼ぶとなれば、当たり前にね、ギャラなしで呼べるはずねえからっていう話だよね。だから、金銭とか、例えばそのギャラの要求が、そのね、チカさん側からなかったとしても、これは暗黙の了解で、もう事前にね、そのギャラっていうのは手渡しで払ってるはずなんだよ。もちろんね、その、こういうのノーギャラで出るはずがないからね、当たり前だけど。だってこの U20 でもね、例えばそんなわけのわかんないイベントにね、ノーギャラで出てくださいと言われたらね、もう当たり前に断るからって話だよね。
あの、そんな感じだからね、ギャラっていうのはもう間違いなく発生してるはずだし、それはね、例えばもちろん手渡しで渡してるものだから、こういうのって絶対あのアカデミーに出てこないもんだと思うし、手渡しだから何の記録も残ってないし、もちろんこれを証明することってかなり難しいと思うんだけど、まあ、ただあの、まあ、業界の常識としてこれは何らかの金銭の手渡しっていうのは間違いなくあったと断定できるよね。まあそんな感じでね、まあバイリンガールチカさんに関して、まあそのマレーシアでね、もう明らかにね、営利目的のね、もうビジネスは間違いなくしてたよねっていう話なんだけどね。あの、ただね、あの、もう今回チカさんに関して本当に俺が疑問に思うのが、なんで未だに何の声明も発表しないのかっていう話だよね。あの、そろそろね、もうさすがに、もうあまりにも時期が経ちすぎじゃん。だってもう日本に帰ってきてからも、もう2週間以上が経つわけだし、もう完全にね、その PCR 検査の結果も全員分出ててもおかしくないじゃん。うん、だし、前回のね、その開き直ったような、その動画に関してもね、何かしらのその弁明とかが、あの、必ずしも絶対必要だと思うんだよね。うん。なのに、まだ何にもね、その表に姿を現さないのも、あの、おかしいと思うし、例えばね、その PCR 検査の結果が、その陽性だったか、陰性だったかっていう、その報告ぐらいは最低限必要なんじゃないかって思うよね。うん。じゃないと、こんだけリスクをね、犯して、そして、第三者だったりとか、例えばその空港で働く人たちだったりとか、ね、例えばその時接触した人たちに、そのリスクをね、背負わせてまで、帰国した人たちに対しても、もう完全に失礼すぎるよねっていう話だから、うん、そろそろね、もう何らかの動きが、その、まあ、本人たちからね、欲しいよねっていう話だよね。まあね、さすがに、このままね、フェードアウトしちゃうだとか、例えばこのままね、その YouTube を引退しちゃうだとか、そういうのはね、さすがにまあ考えにくいかと思うんだけど、ただね、このまま完全にね、もうだんまりを決め込んでる感じだったら、今まで必死にね、チカさんを擁護してきた、盲目な信者をね、バカ野郎と思うね、さすがに納得はいかないと思うんだよね。うん、だからもうそろそろね、せめてこの4月30日のね、U20 の誕生日までにはね、まあ、姿を現して説明だったりとかね、まあ、逆にもう開き直って、もう完全にね、高飛車な感じでもいいわけじゃん。うん、だからね、もうそういう風に、何らかのね、アクションはね、本人たちからもうそろそろあってもいいんじゃないかなとは思うよね。あとね、まあ、これは余談なんだけど、バイリンガルチカさんのね、チャンネルをこの機会にまあ登録解除して、それでね、この U20 のチャンネル登録をね、してくれたっていうてめえたちもね、まあめちゃくちゃ多いと思うんだけど、まあその中にはもちろんね、英語の勉強がしたくて、そのチカさんのね、チャンネルを登録してたやつってめちゃくちゃ多いと思うんだよね。ただ、そういうやつらにね、この U20 から、そのまあ、英語学習に関してメッセージをね、送ってやるとすると、あのね、こんなことを YouTube で学んでも全く意味ねえからっていう話だよね。っていうのもね、あの、みんなそもそも英語の勉強の仕方というか、その英語の習得の仕方、これを間違ってるよねっていう話だよね。これも日本人の9割以上が間違えてると思うんだけど、まずね、その勉強をして知識を蓄えてから実践しようって、てめえたちみんな思ってると思うんだよ。だけど、これって実は順序が逆なんだよね。うん。あのね、実際、その今中学校とか高校まで、てめえたち英語って勉強してたわけじゃん。だからその知識だけを活かして、いきなり実践しろと。うん。もうこれにつけるよね。うん、例えば、日本にいてもね、英語を喋る機会って作ろうと思えばいくらでも作れるんだよ。うん、例えば、その、まあ、外人が集まるね、例えば、ハブ的なところに行ったりだったりとか、例えばね、まあ、あの、今、学生とかなんだったら、ホステルとかね、外人がめちゃくちゃ多い環境だったりとか、その、英語をね、もう絶対に使うような環境で、その、バイトをするとかね。うん。そういう環境に身を置いて、もう今持ってる英語の知識だけで、とりあえずもうめちゃくちゃでも何でもいいから、とにかく喋ると。うん。もうこれが一番大事なんだよね。うん。それで、その時わかんなかったら、そいつに聞けばいいじゃん。うん。これどういう意味って。うん。そう。もう聞いちゃえばいいんだよね。それでね、もちろんみんな教えてくれるわけだから、例えば英語を英語で覚えることっていうのがもちろんできるわけじゃん。うん、そういう風にして、実際に実践しながら知識をつけていくと。うん、これが最短でね、英語は上達する秘訣だよね。うん。だからね、根本的にまず頭でっかちになってもね、てめえそんな何の意味もねえからっていう話だからね。
そう。だからね、そういう風にして、一旦ね、勉強するっていう考え方もね、基本的に良くないと思うんだよ。あくまで言葉であって、英語っていうのはコミュニケーションツールなんだから、そういう風になんか勉強しようとか、そういうモチベーションでやるんじゃなくて、あくまでね、例えばそのまあ外国人だったりとかと、そのコミュニケーションを楽しむっていうね、まあその一つのツールとして考えた方が、もちろんもっとモチベーションも上がるし、まあ実際楽しいよねっていう話だよね。だからね、例えばその日本語で英語を説明してるようなその参考書だったりとか、例えば日本人の YouTuber が解説してるようなそのまあ英語学習動画ね、こういうのはもう本当に最終中の最終確認でいいんだよ、うん、ていうかむしろ最後の最後にしか見ちゃいけないよね。うん、じゃないとどうしてもその頭がね日本語に頼って、あのどうしてもねその日本語脳から抜け出せなくなっちゃうから、うん、だからねそういう甘い考えをね一旦捨てて、でねもういきなりねコミュニケーションするっていうその実践の場に飛び込むっていうね、もうこの度胸が一番大事なんだよね。うん、だからね、まずは、その、英語をね、習得したいと思ってるてめえたちはね、もう勇気を出してね、そういう環境に自らね、飛び込んでいくのが、もう一番ね、最短の道だよねっていう話だよね。まあ、そんな感じでね、まあ、今回もね、またバイリンガールチカさんに関してね、言及させてもらったんだけどね、これを見てるてめえたちにはね、もうこのバイリンボーイ U20 がついてるからね、もう完全にもう今後は安心しろっていう話だからね、うん、例えばね、まあ、その、英語のね、学習法についてもね、もう今回、初っ端から完全に確信ついちゃったよねっていう話なんだけどね。あとはね、その過去にめちゃくちゃ取りためてた、その動画っていうのが、実はストックとしてかなり残ってて、それをね、今後ちょっと小出しにね、更新していこうと思ってんだよね。うん。そう、だからね、その中には例えば、そのま、婚活女子をめちゃくちゃディスり倒すだったりとか、ドバイ旅行とかも全然更新できてねえじゃんっていうやつもあるし、うん、例えば、あとはね、海外に、引っ越す際に持ってきた方がいいものだったりとかね、うん、そういうのもね取りためてる中にあるよねっていう話だから、まあそういうのもね今後ね小出しに出していこうと思うんでね、チェックしてもらえたらと思います。あとね、冒頭にも言った通りね、4月29日のね、まあ夜10時からね、この YouTube ライブでね、まあ生放送で、あのまあ誕生日のね、まあカウントダウンかまあそれをね今やろうと思ってるんでね、見に来れるてめえたちはね、もう絶対にね全ての予定をキャンセルしてても、もう見に来いよっていう話だからね、うん、まあそんな感じでこれからもね面白いコンテンツをね、まあ、お届けできればと思いますんで、またぜひチェックしてもらえたらと思います。それではね、またネクスト U10TV でお会いしましょう。 See you! 少しでも変えた状況 On the my way